演舞開演。どうも、私のつれつれなる日常演舞さんですよね。はい、というわけで本日は、ドミノピザのふわっ冷凍のスペシャルトマトソースとホワイトソースを食べたいと思います。まあ、本来ホワイトソースとトマトソースは別々なんですけど、ハーフと&ハーフで2つ1つにしてもらいました。多分こっちの赤いって右のこっち側の、いや重いんだよ、こっち側がトマトソースで、こっち側がホワイトソースですね。うわー、海鮮もいい匂いがします。ではまずはトマトソースからいただきます。トマトはやっぱり甘酸っぱい感じなんですね。あの以前食べたカニグラタンにさらにネギが加わっているような感覚で、トマトソースの甘酸っぱさとうまく合わさっていくとても美味しかったです。生地は今回チーズロールにしています。なのでそこに入っているチーズもまた堪能できますね。では続きましてホワイトソースいただきます。ホワイトだとよりグラタン感が強いですね。ホワイトソースの方は肉感がより濃厚で、以前食べたカニグラタンをよりパワーアップさせています。そんな感じですね。純粋にパワーアップしてトリバコって少し変化球を加えたといえばトマトソースなんですね。どちらも美味しかったので得点をどちらかこちらとさせていただきます。エビの食感、カニの味、旨味もしっかり口の中で感じることができました。美味しかったです。ではじゃの道を兵士進むなり戦場を、とうとうとうしい道を通っているんでしょうね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞永遠。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。